أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين アムラール・アサドの戦いに関する話をしていました。それに関してハズリット・ミルザ・バシール・エンマさんは、オホドの戦いからメディナの情勢、そしてハムラ・ダル・サドの戦いについて、そしてその状況を様々な歴史書から引用しました。それを紹介したいと思います。オフドの戦いから帰還した夜、恐怖がありました。なぜかというと、クライ種族はメッカへ撤退していきましたが、しかしそれは決して油断できるものではなくて、突如としてメディナへ総攻撃を仕掛けられる可能性もあったからです。ですから、その晩、聖なる元首アサラサラの自宅は、教諭たちは警護をしていました。そして朝になると、この予感は当たっていました。なぜかというと、ファジャルの礼拝の前に、聖なる元首は、クライ種族の軍勢は、ベインナーから、それほど遠くないところにとどまってメディナへ総攻撃を仕掛ける、可能性があるということという知らせを受けていたのです。なぜかというと、人々は彼らがメッカへの期間中、あなた方は、ムハンマド・サラサラムを殺害していもないし、戦利品もないし、彼らの女性たちを拘束したわけではないと。そのような批判を受けていたので、これでは合わす顔がないから私たちは戻ってメディナへ総攻撃を仕掛けようという考えを広がっていました。また人によってはメッカへ帰還するべきだという人もいました。なぜかというと、せっかくどうにか勝利を収めたので、それが敗北へと変わらないように。なぜかというと、私たちがメディナに引き返して総攻撃を仕掛ければ、ムスリムは血眼になって、私たちに反撃するでしょう。そして、戦いに参戦しなかった人も参戦するでしょうと。しかし、劇場に駆られた人たちの意見が採用されて、フライ種族は再びメディナへ引き返す決定をしたのです。聖なる預言者がこれらの出来事を知ると、聖なる預言者はすぐに発表しました。ムスリムたちに出陣の準備をするように命じました。しかし、オホドの戦いに参戦した人のみが同行するように命じました。オホドに参戦した人はほとんどが負傷しましたが、彼らは傷の手当てをして、包帯を巻いてすぐ出陣の準備をしました。そして彼らは非常に大いに喜びながら出陣していったのです。そして8マイルほど進んだところで聖なる元首はハムラウル・アサという場所に
着きました。そこには2人のムスリムの遺体があり、そして調べるによると、彼ら2人は聖なる元首サラッサラムが派遣した諜報を任された人たちだったのです。しかし、クライチ族が彼らを隙を狙って殺害したのです。これらの殉教者たちを聖なる元首はその場で埋葬させたのです。そしてもうすでに夕方になっていたため、聖なる元首たちはそこで野営をすることになりました。そしてこう述べました。そして、この野原の各箇所で焚き火をするようにの命令したのです。すると、ハムラウル・アサドのこの野原には500以上の焚き火がつけられて、遠くから見る人にとっては大軍を予感させるものでもあったのです。そしてクザ族のマーブという人物が聖なる元首のもとへ行き、そしてオホドの損害に対する悔やみの言葉を述べた後、彼は出発したのです。そして2日目にローハに着くと、ローハにはクライ種族はそこで野営を張っており、メディナへ引き返す準備をしていたのです。マーバトはすぐにアブスフィアンに会い、こう言いました。あなたは何をしているのですか？神に誓って私はムハンマドの軍勢の近くを、ハムラウル・アッサドで通り過ぎてきたが、私はこのような軍勢を今まで見たことがない。彼らは、オホドの戦いの復讐をするために血まなこになっていると。アブスフィアンは、そしてその仲間たちに対して、マーバットのこの話は、彼らを恐怖に陥れ、メディナへ引き返すことはやめて、メッカへと帰還を始めたのです。そしてムスリム側がこの暗い種族が撤退した知らせを受け取ると、聖なる元首は神に感謝し、そして彼は神の威厳であると。それを不信者たちの心に植え付けた。これは私が以前にも述べたことの要約でありますが、その後、聖なる元首サララウレサラは2日から3日ほどハムラウル・アサドにとどまり、そして5日間メディナの外に滞在した後、メディナへ帰還しました。この戦いにおいて暗い種族の2人の諜報員が拘束されました。そして戦争の法律に基づき彼らの罰は死刑であったため、聖なる元首の命によって彼ら2人は処刑されたのです。その中の1人はメッカの有名な詩人であったアブ・ウザでありました。バドルの戦いにおいて彼はムスリム側に拘束されましたが、彼は決してこれからムスリムに対しての戦争には参戦しないという誓いを誓わせて、彼を解放しましたが、彼はその誓いを破ってオホドの戦いに参戦しただけではなくて、自分の詩人であったため、彼は詩を通じて他の人たちも参戦するように焚きつけたのです。そしてこのような人物の裏切りはムスリム側にとっては非常に、損を被る可能性があったので、再び彼が捕らえられると聖なる元首は彼の処刑を命じたのです。アブ・ウザはまた前回のように許しを求めましたが、聖なる元首はそれを拒否しました。つまり信者は、同じ間違いを2度犯さないと言ったのです。また2人目の、捕虜はムギラであり、ウマイヤビン・ムギラでしたが、彼はハズレット・ウスマーンの親戚であり、しかし、イスラムに対して非常に憎悪を抱いていたのです。オフドの戦いの後、密かにメディナの周辺を重宝していましたが、教友たちが彼を発見して、
彼を拘束した後、聖なる元首のもとに連れてこられました。聖なる元首は、ハズレット・ウスマーンの、嘆願によって、3日以内に、メディナに立ち去るという条件をつけて、罰を与えませんでしたが、つまりマーウィアにはまず3日に立ち去るようにと。つまり重宝すればその罰は死刑であるが、立ち去れば良い。マーウィアはそれ約束をして3日以内に立ち去ると約束。しかし3日以上経ってもまだそこに、密かに諜報活動をしていたので、彼に対して処刑が命じられました。なぜ彼が3日以内に立ち去らなかったかわかりませんが、このように、密かに、メディナに潜んでいること、そして3日という3日と期限があったにもかかわらず、まだそこに留まっていたということは何らかの悪しき企みがあったということは明確であり、聖なる元首に対して何かしでかすかもしれない可能性がありました。あるいはメディナ内に潜んでいた偽善者たちの助けを得て何か企んでいたかもしれません。オフドの戦いの結果について様々な議論があります。幾人かの歴史家はオフドの戦いでムスリムが敗北したという人もいれば、ほとんどが、勝利とは呼ばないということもありますし、引き分けと結論付ける人たちもいます。しかし、この敗北の後、それが勝利に変わったとする人たちもいます。なぜかというと、その時の戦争の習慣に基づくと、決してムスリム側はオードの戦いで敗北したとは言い難い。あるいはその基準というもの、ムスリムは何をもって敗北とし、何をもって暗い種族が勝利となったのか。なぜかというと、アブスフィアンが一人で勝利宣言をして、その戦場を立ち去った時もムスリムがまだ戦場にいたからです。彼はアブスフィアンがバドルの戦いの復讐を果たしたと言いましたが、これはどのように復讐を果たしたことになるのでしょうか。なぜかというと、バドルの戦いにおいては多くのク種族のリーダーたちが殺害されて70年以上、ムスリム側を捕虜にしたからです。そして、種族はそこの戦場からバドルの戦いにおいて敗走したからです。しかし、これらのことをオホドの戦いで、種族は達成することができませんでした。ですから、オホドの戦いでムスリム側が敗北したとは言い難く、もちろん、戦争の局面においては、ムスリム側は、確かに大きな損害を負いました。しかし、ムスリム側はそれでも戦場にとどまっており、全滅を避けることができたのです。そしてムスリム側に大損害を被らせることには失敗しました。そして当時の、戦場から帰っていったからです。ですから、この次の日のこの状況も考慮すると、オホドの戦いにおいてもムスリムは勝利したと言えます。そしてこの一時的な損害もムスリム側に大きな教訓を与えたのです。ミルザ・ブシール・ムサはこう述べます。オホドの戦いとハムラウ・アサドの戦いを比較すると、もちろんオホドの戦いでムスリムは、局地的に、敗北はしました。なぜかというと、70人以上のムスリムが戦死したからです。負傷兵も多くいました。その上、メディナにおいてユダヤ人や偽善者たちはバドルの戦いにおいて勢いを失っていましたが、彼らはまた勢いづいて、偽善者のリーダーたちも彼らを、からかい始めたのです。
また、クライ種族の不信者たちは、私たちはバドルの戦いに復讐を果たしたと思うようになり、またこれからも結集して私たちは攻撃を仕掛けることができると彼らも勢いづいてしまったからです。しかし、これらの損害をムスリムがこう思ったにもかかわらず、クライ種族がバドルの戦いで、負った損害というものを決して、オフドの戦いで彼らを満たすことはできなかったのです。なぜかというと、バドルの戦いでは多くのクライ種族のリーダーたちが殺害され、セイクランが述べたように、彼らは根絶やしにされたということです。軍勢、軍備においても、クライ種族不信者たちは上回っていましたが、それにもかかわらず、オホドの戦いにおいてムスリムは損を負ったにもかかわらず、そのような軍勢や武装している軍勢相手に葬らせることができた損に比べれば少ない方でありました。また、クライ種族が狙っていた人たちは生きており、また著名な教友たちも一人二人を除いてはほとんどが生きていたからです。そしてクライ種族不信者たちの軍勢、そして軍備というのははるかにムスリム側を上回っていましたが、彼らはムスリムを任すことができず、バドルの戦いでクライ種族が被った損と比べれば、ムスリムはさほど損害を受けていないことになります。そしてムスリムは大きな教訓を得たのです。それはなぜかというと、聖なる預言者サラサラムの命に反すること、意思に反することに決して背いてはならないという教訓を得たのです。なぜかというと、聖なる預言者はオフドの戦いの前に自分の夢も言い聞かせたにもかかわらず、彼らは、戦場に、外に出て戦う、メディナの外に出て戦うことを決定してしまい、そして聖なる預言者が離れてはならない、と命じた丘において戦利品を目当てに離れてしまったからです。その結果、全員のムスリムがその損を負ったからです。人々の間違い、一部の人々の間違いによって社会全体が損を被ることがあり、またその逆もまたしかりで、一部の人の良い行動が社会に大きな良い結果をもたらすことがあります。もちろん、そのアハマディア教会、世界で、名の知られている教会でありますが、それは 100% みんなアハマディア信者が良い行動っていうよりかは、一部の人たちの良い行動によってそういうふうな評価があります。もちろんムスリムはオフドの戦いで損を負いましたが、それは一時的な損害であったのです。またムスリムはまた再び、大きな流れのように、また発展へと続いていたの。またミルザ・ブシーレマさんは、その後についてこう述べています。ムスリム側から完全な敗北感を消し去るために、再びまたすぐに戦場に行くということが求められている。また2つ目においては、また新しい戦士たちをこの軍勢に加入させないことによって、聖なる賢者サラッサランは何を証明したかというと、聖なる賢者が決して、物資には頼っていないことが分かります。すべての信頼信用は神にあるということが証明されました。そして絶対に神様の助けを信じるということです。そして3つ目は、この決定によって聖なる賢者サラッサランは、教友たちを気遣い、オフドの戦いにおいて、
敗北をしてしまった人たち、背を向けた人たちしまった人たちを再び加入化することによって、彼らを元気づけて、彼らをまた信用、信頼を示したのです。王との戦いで背を見せてしまったのは、突然の奇襲によって、え何をすればいいのか、慌てふためいた状況になってしまったからです。また4つ目は、この決定は聖なる元首サラッサラムは完全に、この決定は正しいものであり、決して劇場に駆られたものではないということです。なぜかというと、オフドの戦いにおいて、聖なる元首サラッオフドの参戦した人たちは、聖なる元首サラッサラと共に参戦しました。その中には歩く人も回らない状態でした。決して、この、戦いは自殺に等しいものだと異を唱える人もいませんでした。再び彼らは世間的に見れば再びそのような大軍勢にぶつかっていくのは決して賢明ではないという人もいるかもしれません。しかし次の日にまた敵を追撃するということは、教友たちに対する信頼信用というものであり、そして彼らは負っていた傷もその決定によって、癒えたのです。そして5つ目には、この後の状況も考慮すると、聖なる元首のこの決定は、決して間違った決定ではなくて、戦略的な、戦術的な視点においても非常に有効なものだったことが証明されます。それによって敵側は再びメディナに攻撃することを諦めたのです。そして彼らはメッカへ帰ったのは勝利というよりかは、敗北感を味わわせることに成功したのです。聖なる元首のこの懸命に満ちた決定によって、ムスリム側は大きな利益を得ることができたのです。また、聖なる元首の一つ一つの戦いを見てみますと、聖なる元首の素晴らしい、才能というものが照らし出されます。一つの、将軍としての軍隊も聖なる元首に備わっていました。しかし、聖なる元首の軍隊などではなくて、聖なる元首が最も重要視しているものは、それは道徳というモデルで、彼はこの世界の道徳を改革するという旗を任されていたのです。その役を任されていたのです。ですから、聖なる元首はもちろん、このような、この道徳ということは決して終わりのないものであり、常に聖なる元首はこの道徳というものを重点に置いていたのです。敵側は聖なる元首さらに多くの傷を負わせました。戦いにおいて。しかし、聖なる元首は自分が持っていた道徳というものを決して傷つけることはありませんでした。聖なる元首の素晴らしい功徳というものは様々な場面で見受けられました。どんな状況においても、聖なる元首はこの功徳、道徳という旗を決して手放すことはありませんでした。聖なる元首は傷つき、オホドの戦場に、横たわっていた時ですら、その旗は決して、道徳の旗は決して倒れることはありませんでした。ですから、聖なる元首サラサラムの道徳、功徳というもの、そしてこの教友たちの功徳、道徳のジハードというものは、決して終わるものではなく、それは常に高く掲げられていたのです。そして聖なる元首サラサラムが、どの場面においても、この道徳という戦場において素晴らしい勝利を常に手にしていたのです。そして聖なる元首、ハゼルト・ムスラムレタラによりますと、オフドの戦いにおいて、一時的な敗北をムスリムは被りましたが、聖なる元首サラサラムの真実性を示すものだったのです。この戦いにおいて聖なる元首サラサラムの予言に基づいて、
ムスリムはまず勝利を手に仕掛けましたが、聖なる預言者の予言に基づいて、聖なる預言者の愛しい叔父が殺害されました。そして聖なる預言者の予言に基づいて、この最初の攻撃において敵側の騎手が殺害しましたし、また予言に基づいて聖なる預言者自身も負傷し、多くの教友たちが負傷しました。亡くなりました。そしてムスリム側はこの素晴らしい誠意を、献身さを見せつけることもできました。そのことを話しながら、このオホドの戦いは大きな勝利であったと。そして聖なる預言者は再び、どのようにまたタリビエットの奉仕を始めたかというタズ・ムスラがこう述べています。この戦いで多くのムスリムが戦死し、多くが傷つきました。しかし、オホドの戦いを決して敗北ということはできず、これも偉大な勝利であったのです。そしてこの偉大な勝利をムスリム側は常に審判の日まで、熟考して信仰を強くすることができるのです。メディナに到着して、聖なる預言者の本当の、仕事、奉仕であるタリンとタルビエットの奉仕を始めました。しかし、オホドの戦いの後、ユダヤ人たちは勢いづいて、偽善者たちも勢いづいたのです。そして彼らはもうイスラムを簡単に消し去ることができたと思ったからです。またユダヤ人たちは、聖なる預言者を様々な方法で嫌がらせを始めました。卑猥な詩を作ってそれを読み上げたり、そしてある、紛争の決定をするために聖なる預言者はユダヤ人たちの砦へ行きましたが、そこで聖なる預言者サラサラが来た時に大きな岩を上に投げて殺害する計画もしたほどです。その時聖なる預言者は間一髪でそこを立ち去りました。またオフドのここでオフドの戦いとハンブラウル・アッサドの関する、詳細はここで終わります。私は世界情勢、そしてムスリムの状況のために、そしてパレスチナのためにお祈りを続けてください。停戦が実現するかもしれないという希望的観測がありますが、今の状況、情勢を考慮すると、それが実現したとしても、パレスチナ人に対する残酷な仕打ちは行為は終わることはないと思います。そして私たちがお祈りをするように、パレスチナ人たちもお祈りすることができて、彼らが神様に傾倒するように。また、これらの状況、情勢を神様は、このように傲慢でおごり高ぶっている人たちを打ち砕くことも神様が始めたと思います。それがいつ終わるかどうかは神様のみがしていますが、このような傲慢さはすぐに打ち砕かれるでしょう。彼らの内側から様々な彼らの反対者が生まれ、アメリカでも様々なデモが起きていますし、このようにデモを終わらせようとしますが、それはまたさらに広がっていくでしょう。一時的に止めたとしてもさらに広がっていくでしょう。どうか神様がこの世界のリーダーたちに公平さと理解をもたらしてくれるように。自分のスタンダードは別で他の人たちには違うスタンダードを作っています。そしてこれらがまた国連の破滅するかもしれません。そして2つ目のお祈りについて私のためにお祈りしてほしいです。しばらく私は心臓のバルブがうまく機能していませんでしたが、私は手術を延期していました。しかし、お医者さんたちがもう手術をするしかないということであり、数日前、私はこの心臓のバルブを手術をし、無事に手術は成功しました。ですから私はモスクへドクターストップによって来ることができませんでしたが、しかし神様のおかげでお医者さんはこのすべての手術は成功したと言っています。どうか神様が残りの天寿を健康で
कि अल्लाह ताला ने जितनी भी ज़िंदगी देनी है फ़ाल ज़िंदगी अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.